さあやってまいりました。町田ってどんな町田の、公式レポーターに就任いたしました SC 町田ゼルビア背番号4番の太田光介と申します。皆さんよろしくお願いします。今日はですね、ここ町田祇園スタジアムにやってまいりました、これから、いろんなところに回って、普段ファンサポーターの皆様が、どう過ごしているか、そして試合後どのようなところに行って、その勝利の余韻とかを浸っているかなど、僕が体験してみたいと思います。じゃあ今日は一緒に、回ってくださる広報の岡田さんこと岡 P です。どうぞ。太田選手とこうやって町田ってどんな町田出させていただけるっていうことで、もう本当に光栄です、ね、ありがとうございます。はい、あの公式レポーターに就任いたしました。就任していただいて、はい、今後ともね、ぜひ一緒に町田ってどんな町田を盛り上げていただけるよう、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はまず第1弾ということで。そうなんですよ、はい、どこに行くんですか。いや今日、この後一服ラーメンっていうとこ行くんですけど。一服ラーメン、はい、はい、ゼルビアが1点決めると替え玉が1杯無料、お2点決めると2杯無料っていうサービスをやってて、あのぜひ太田選手にちょっとそれを体験してもらいたいなっていう、ファンサポーターがいつもこうゼルビアが点決めてくれっていう、はい、そのすごい思ってる思いはなぜかというところを今日体験してもらいたいなと思って。そういうことですね。じゃあ今日はあれですね、 FC 町田ゼルビアがもう3対0、4対0で快勝した手でいっぱい食べに行きましょう、はい、一服に満腹になりに行きましょう。それでは行きましょう。康介選手がモツカでね、本当小さい時とかっていうのはこういうのないですよね、はい、バラ園はなかったですね。そうか、もう景色が変わりすぎて本当に昔どうだったかなって思い出すのが大変なぐらい変わっちゃいましたね、うん、はい、なんか小さい時のモツカ公園思い出ってあるんですか。まあ、サッカーの思い出がメインですけど、うんうんうん、まあ、その中でもサッカー以外だとマラソン大会、町田市の小学生が参加するマラソン大会があって、学年ごとにレースが違うんだけど、うんうんうん、何百人ってする、参加するんですけど、うんうんうん、僕高学年4年生の時に3位、5年生6位2位だったんですよ。トップにはいけなかった。ただ町田市のその同じ学年の中ではもうトップ3には必ず入っていて、でもその1位取れなかったっていう悔しい思い出があるから、まだね、野津でトップになったことがないから、来年はここでシャーレを掲げ て, げてトップに立ちたいですね。いいっすね、行きたいっすね。でもまあここにはもう何回も 何百回も来てるから、いろんな思い出ありますよ。そうだよね、こっちとも来てますからね、大丈夫、今大丈夫ですか。奥さんも大丈夫ですか。奥さんも大丈夫ですか。大丈夫、ちょっと今広報としたヒヤッとしたコメントでした。いや過去のことだから大丈夫ね、うん、大丈夫。でもこれとかね、もうずっとあるあるあるからね、うん、いや思い出いっぱいありますよ本当に。そう、もう本当サポーターの人たちはここを歩いて、うん、まさに今から行く一服に向かうわけだ。向かうわけ、もうユニフォーム着て、勝った後はいいけど負けた後はもうどんよりね、こうやって帰るわけですね。さあ町田祇園スタジアムから歩いてきました。徒歩で30分弱ですかね。着きました。一服ラーメン行ってみたいと思います。さあやってきました。こんにちは。こんにちは。ええ、ちょっと待ってくださいよ。いますよ町田の選手。何されてるんですか。え、てか誰ですか。ちょっと自己紹介をお願いしてでもいいですか。FC 町田ゼルビアの樋口健です。お、今一人で来てたと。はい、ね、練習終わって終わってちょっと。え、あ、よく来るんだ。あの、一回だけ親に連れてきてもらって。いつ頃。小学生の時。いや、だいぶ前。ちなみに何ラーメン食べてるんですか。これ、炙りチャーシュー麺。おぉ、めっちゃうまいんですよ。じゃあ、早速食べてもらってもいいですか。いいですか、食べて。うん、ありがとうございます。吸ってるね。うん、どうですか初の食レポ。麺ちょっと細めで硬いんですけど。博多ラーメンだからね。これめちゃくちゃ美味しいです。やっぱスープがちょっと濃厚で、僕すっごい好みの味で。
これはもう一回食ってほしいなと思いますね。さあテーブルに移動してきました。まあ、その間にね樋口選手も一杯食べちゃったんですけども、そうですね、いただきました。僕も今からこれから頼みたいなと思います。店長さん、はい、ありがとうございます。おすすめなど教えてもらえたら嬉しいです。はい、私太田選手におすすめはこちらのゼルビアセットですね。ゼルビアセット、はい、そう、サポーターさん向けに作ったボリューム満点のセットになってます。ボリュームがすごいな。ラーメン、角煮丼、半餃子、日替わりデザート付きで なんと1390円です。よろしくお願いします。ありがとうございます。これプラスゼルビアがゴールをたくさん取った日は、はい、そのゴール数に買い玉がぶっつくの、はい、はい、これはもう結構前からやってるんですけど、はい、なんか自分もなかなかスタジアムに行けないんで、はい、こちらで何か一緒に応援したいなっていうことで、勝敗関わらずゼルビアのーゴール数、その、はい、試合当日と翌日は、はい、ゼルビアのゴール数だけ替え玉無料だよっていうのをやらせていただきます。なんとゼルビアレディースの、はいはい、ゴール数に応じて、はい、替え玉もプラスしてくださるそうです。いつもハラハラドキドキです。いいね。そうですねもう今年はね、なかなか勝利をお届けすることができなかったので、来季こそは僕たちがたくさんピッチに立ってね。よろしくお願いします、はい、じゃあ店長さん、ゼルビアセットお願いします。ありがとうございます。楽しみだ。お待たせしました。替え玉のバリカタとゼルビアセットのラーメンから来ました。来ました、角煮丼と餃子になります。ものすごい量だね。あとデザートがついてるんで、またお声がけ。デザートもあるんですね、はい、今日は、バニラアイスです。バニラアイス、はい、いただきます。町田ゼルビアファンサポーターの皆さん、来た方がいい。一回お店来た方がいい。これも絶対試合終わったらすぐ来ちゃうですね。これ美味しすぎて勝ってきたいね。でもね、勝ってきたいですね。ケンがゴール決めてきたいね、うん、俺が決めてそれでウキウキですすすって。何杯行くんですか、自分がゴール決めた日は。替え玉、点、僕1点決めてもその倍ぐらい行きます。ちょっとよくわかんない。何言ってるか全然わかんない。ただね、それほど替え玉したくなりますね。替え玉したくなります。美味しいですね。美味しいです。いっぱい食べさせていただきます。うまっ。なんとですね、町田ファンサポーターのみならず、アウェーチーム、そして町田ゼルビアあんま知らないけど、まあ、結果だけは見てちょっと一服ラーメンさん行こうかなとか、誰でもね、はい、OK ですので、ぜひぜひゼルビアの結果を、見ていただいて、一服ラーメンさんに来ていただけると嬉しいです。もしかしたら試合後の選手たちにも会えるかもしれませんよ。なん、会えます。会えます、宣言しました、はい、樋口健選手は来てくれると思うので、これ会います、はい、毎週ね、はい、でも大事だからね、こういうところでファンの人たちとの、ファンの人たちとその試合の話もしたいし、そうなかなかやっぱこういうコロナ禍で直接接する機会っていうのは限られてしまってるので、はい、ここもやっぱね、その集うスペースとして、その応援してもらえるコアなファンを作るためにもね、はい、樋口選手毎週来ます来なかったらしっかりとFC 町田ゼルビアしっかり問い合わせしてください。今日いなかったねって、うん、今日いなかったよって、あいつ全部口だけなんだけど、うん、今日いなかったよって問い合わせいただいて、なので僕は宣言しません。角煮丼ね、食べたかったんだよね。いきます。いやもう笑顔ね、効果が上がってますよ。もう今お花が咲いてるでしょ。見えました、なんか見えるでしょ、ひまわり来ました。画面越しにも多分伝わってると思うね。何も言わずともこう見てくれた人がハッピーになれる角煮丼です。なんか幸せ、なんか伝わってきました、はい、うまいわこれ。ゼルビアセットおすすめですよ。1390円、安い安い、この量で1390円、本当だよ。
こうゼルビアセットラーメン角煮丼餃子にデザート最高です。店内見渡してもらえると分かるんですけど、町田ゼルビアの選手のみならずここら辺だとフロンターレの選手とか、あとはそうね、SC 相模原の選手とかすごい色紙を飾っていただいてて、本当にサッカー関係者というかね、うん、選手もそうですけど、うん、クラブスタッフとかたくさん来てもらってますよね。小杉君、この炙りチャーシューめちゃくちゃうまいです。ありがとうございます。なんかこの炙ってる感じ、この外ちょっとパリパリで、でももう肉厚でジューシーで、もうこれ最高っす。ありがとうございます。炙りチャーシューは国産の豚肉、そこにちょっとこだわってて、結構コストの高い豚を使ってて、何時間か茹でた後に一服秘伝のタレ、ずっと創業以来漬け出しのタレがあるんですけど、そこに丸一日漬けてそれを切って炙ったものが炙りチャーシューになります。こだわり感じます。はい、隠し味があるんだ。ちょっと看板メニューなんで。ちなみに定休日とかっていうのはですね、今一応不定休なんですけど、大体木曜日とかが木曜日多いですね。はい、サッカーファンのみならずね、はい、たくさんの人がこう集ってくれると嬉しいですよね。ありがとうございます。いや楽しみです。僕たち選手もこれからたくさん通いたいと思います。ありがとうございます。毎週よろしくお願いします。あそうね、はい、もう約束しましたから、はい、毎週来ます、うん、ハッシュタグ樋口健来ないでそのハッシュタグ広まらないようにしたい。そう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 。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか今日の感想は。いや終始緊張して何も喋れませんでした。硬かったね。いやもう入りからね、はい、もうちょい自分出せたらなと思った。まだね初めてということで、サッカー選手ってピッチ上でサッカーするだけじゃないから、はい、舐めてました。そう、いろんなことも、ね、やっぱできるようにならないと。はい、町田はどんな町田、今日は町田祇園スタジアムからやってまいりましたけども、とてもいいロケができたかと思います。じゃあ樋口健選手にとって町田はどんな町田。美味しい一服ラーメンがある町、最高です。うまい最後にピーク持ってきました。 あとはもっとこの何ハキハキ、そうハキハキ喋ってほしい。はい、すいません、指導しておきます。今日はありがとうございました。ありがとうございました。